ホークス公式インスタグラムライブ配信をご覧の皆さん、こんにちは。今日は、11月の24日第5クールの2日目ということです。最後です。最後ですね。さあちょっとね、練習を終えた選手と一緒にこのここからの時間は進めさせていただきたいと思います。今日の選手はこちらです。どうぞどうぞどうぞ全然出てこない。はい、こんにちは、田中正義投手です。よろしくお願いします。ずっとね、見てくれてるんですよね、インスタライブは。インスタライブ、はい、見てます。どの選手の回がどうでした？まあ、見てますって言っても 2,3 回なんですけど。あ、そうなんですね。田浦と尾形の会はそこそこ盛り上がってたのを見てました。自分が出る番ですが、はい、いかがですか？いや、今日最後のインスタライブということで、はい、そうですね、それにふさわしい選手が来たんじゃないかと思います。自分で言っちゃう、はい、さあ本当にね、もう今回最後になるので、私もあの田中投手にバシッと決めてもらおうと思ってお願いします。はい、任せてください。バシッと、はい、行きましょう。はい、決めてもらうのと盛り上げてもらうのと、はい、はい、お願いします。もうあのここのね、コメント見ていただきながら、そしてここのハテナのところにやっていく質問に答えていただきながらやっていこうと思いますが、はい、もう答えます？いや、え、答えないで質問見た？はい。お、来ましたよ。はい、電話しちゃったっす。ちょっとね、一人でここを求めるのがなんかちょっと寂しいということなので。ちょっと座っていいですか？自分こう座っちゃっていいですか？こう座っていいですよ。もうちょっと前に、はい、ちょっと前後、はい、ここで、はい、大丈夫かな。じゃあ田中投手、はい、後輩を紹介してください。今年1年目の中村選手です。よろしくお願いします。はい、中村亮太投手です。はい、お願いします。キャンプにね、途中参加でやってきて、田中投手とはすごく仲良しなんですよね。はい、よくしてもらってます。はい、えちょっと呼んだ理由を言ってもらって。そうですね、ちょっとまあいろいろ普段喋ってるので、ちょっと一人だと寂しかったので呼んじゃいました。しかもで、誘い方がインスタライブ出たいだろって言ってましたよね。ちょっと雑に誘ってしまったんですけど、はい、そこが それでも許してくれるのが彼のいいところです。さあでもね、このキャンプ、まあ、まずはもうね本当に終わりですけれども、どんなキャンプでしたか、田中投手？まずそうですね、まあ怪我もなく健康に過ごせたので、まあ、そこが一番いいなと思って、まあ、体も強くなってますし、来年につながるキャンプになったなと思いますね。自分で重点的に言うところって何ですか？まあそうですね、体幹っていうのを意識して、中心の力というか芯を作るように意識してやりました。まあ、でもこれからオフに入るので、その部分っていうのもキープしつつ、また作りつつっていう感じですか？そうですね、まあいろいろサイクルを組みながらいろいろ考えてトレーニングしていきたいなと思ってます。ちょっと顔が半分なんで、もう少し分かりました。半分ぐらいがちょうどいいかなと思ったんですけど。いやいやいや、じゃあ中村投手、はい、途中参加になりましたけども、途中参加とはいえ、このキャンプどうでしたか？まあ、最初の方は、まあ、すごく藤本監督からも名前を挙げてもらったりしてたので、気合を入れて、それがちょっと力入りすぎてたんですけど、徐々に、それも慣れてきて、今はいい感じに終えようとしてます。大丈夫ですか？これ大丈夫ですか？まあ、2人の空気感が出ていいんじゃないですか？はい、ね、そんなにわーってするタイプじゃないですよね。そうですね。でもまあ、言うことは言いますからね。そうですね。あまあでも、どうでしょう、途中参加とはいえ、その田中投手から見た中村選手のいいところ。
この体の細さで152キロっていう球速も出ますし、落ちるボールもすごくいいので、いや負けられないなっていうのはありますね。負けられない及ばないですでもなんか結構本当に先ほどもね、こう慣れてきた感じっていうのを言ってましたけど、ちょっとこう慣れた感ありましたよね、なんか途中ちょっと慣れてきてるんで、まあ、締めるとこはします。そういう慣れじゃない。違う、そういう慣れじゃない。どうですか、その田中投手の今、まあ、すごいなと思うところとかありました？いや本当に自分は思いっきり、常に思いっきり投げてそういう球速まで行ったんですけど、正義さんは軽く投げててもすごい球の質が、キャッチボールしてても、うん、気持ちいいですね。あ、ちょっとコメント読んでました聞いてなかった全然聞いてない。薄かったですね。コメントとかも結構あのイケメンイケメンって来てますよ。ちょっと言われ慣れてないんで恥ずかしいですけど。あ、笑うとこじゃなかったかな。いや、笑うとこです、大丈夫です。コメントとか拾っていきながら、はい、ファンの方と触れ合って、そうですね、いただいていいですか？まあ、ちょっと遅れてくるんであれですけど、はいはい、話聞いてあげてそうですよ、でもここで名前と顔を覚えてもらうチャンスなんで、あ、覗きます。中村君に質問です。試合下の番号は何番つけたいですか？何番が空いてるんですかね、今。今は、まあ、まだね、ちょっとこれから新人の、ね、選手たちも入ってくるので、その番号は決まり次第とはあり思いますが、自分が決めたい、あ、つけたい番号でも何かあるんですか？何番っていうよりつけたいって今後思われるような番号にしたいです。結構いいんじゃないですか。100点の答えですね。すごいですね。すごいです。田中投手はどうですか、25番という番号。25番ちょっと野手のイメージがあるんですけど、うん、まあ、でもそれを自分の番号に変えれる、変えれるというか、ホークスの25といえば田中っていう風に言われるように今後頑張っていきたいですね。はい、じゃあ次行きましょうか。ミスド好きですかって、それは何で？いや、なんで聞いや、好きなんですけど、ほうほうほう、ミスド好きですかって、僕がミスドにいるところを見られてるってことですよ、多分。なるほど、そういうことですよね。宮崎で？いや、宮崎では行ってないです。福岡じゃないですか、博多駅にあるじゃないですか。はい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 。あ、そうなんですね。はい。何をよく買うんですか？フレンチクルーラーでしたっけ、あの一番オーソドックスなやつです。はいはいはい、あのクリームが入ってない方。入ってないです。はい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 。へえ。もう春とかにはね、あのミスドの差し入れいただいたりとかするんで、キャンプの時に。はい。その時はじゃあ食べてるんですね。はい。うん、僕の気持ちです。はい、これじゃあお二人にね、オフの日は何をしてますか？こっち来てからですか？いやいや、いつも。まあでも最近ゴルフを始めました。まあ、まあ、一緒なんですけど、ゴルフから逃げてたんですけどゴルフから逃げるのをやめます。あら、はい、向き合って。じゃあまずなぜ逃げてたから聞きましょうか。いや、一番最初の、まあ、球団の行事のゴルフをやった時に、まあ、前に飛ばなくて、こんなもの二度とやるかっていうふうに思ったんですけど、まあでも野球やってる以上ゴルフをやらざるを得ない機会いっぱいあるので、もうどうせやるなら楽しく回りたいんで、楽しく回れるぐらいまでは上手くなりたいですね。前には飛ぶようになったんですか？前に飛ぶんで。おお、じゃあ大丈夫ですね。はい、だんだん光は見えてきた感じですね。まあじゃあまだスコアは効かないですね。スコアは来年の今日ぐらいで1年後1年後わかりました、はい。中村投手、そのゴルフっていうのは始めたき、もう始めたんですか、それともやってたけど、いやみたいな、初めて、うん、はい、どうせあのやることになるからってことで行きました。どうでした？いや結構、どうなんですかね、でも結構褒められます。じゃあ二度とやるかってならなかった？いや結構楽しいですね。ハマっちゃいましたね。いや、中村選手はセンスがあるんですよね、何やらせても。すごく羨ましいところはあるんですけど、まあ、不器用なりに頑張りたいなと思います。楽しみですね、それはね。これって新しいのが上に来るんですか、質問は。多分下が上に来る。 下が新しいんですね、うん、あ、絶対上ですね。上だった、はい、こんにちはって来てた。ああ、なるほど。コメントに行きます。じゃあ
そうですね。このこれをちょっと見せてもらっていいですか。あ、そういうことか。はい、石像のピカチュウ食べました。あのコラボで、はい、栗原選手の好きなとこどこですか。それ中村投手喋れます。この間シートで一緒に守って。兄弟みたいで可愛いって。谷川原が見てるっぽいですね。松本くんを見てますって。泉見てるって。泉見てますか。泉見て、あ、本当泉。泉選手よかったら来てください。助け求めてない。これきついですね。いやでもあのちゃんと回してくれてるんで。あ、でもちょっとこれみんなに聞いてるんでこれいきましょうか。はい、まあでも田中投手はね割とジャスティスとか言われてますけど、ファンの方からなんて呼ばれたいですか。呼びやすい呼び方で、ジャスティスが言いにくくなかったらジャスティスでお願いします。一番自分が呼ばれる名前って何。選手からは正義って呼ばれることが多いんですけど、たまにジャスっていうふうに呼んでくれる先輩もいるんで、それは嬉しかったりします。あ、そうなんですね。嬉しいんですね、はい、ジャスティス。じゃあファンの方からはもう別に呼びやすいようにジャスティスでも。あ、全然、はい。どうですか。自分は中村3人目の人なんで。あ、確かに中村じゃちょっといっぱい振り向いちゃうんで。あ、下の名前ですね。亮太。りょうたっていないですよね、うちね。いないですね、選手ではいないですね。選手ではいないですね、はい、じゃあ、なんか募集します。あら、じゃあなんて呼んでほしいかっていうのをちょっとファンの人考えていただいて。お願いします。そのままりょうたに入れそうな。りょうたでいい。募集しなくてもいいなとは思いますけど。りょうたでいきましょう。はい、普通にりょうたになりそう。まあでもね、あの井上さんがいなくなってからはね、りょうたいないですから。確かに、ね、ホークスのりょうた独り占めですよ。それは嬉しいですね。まあ正義もいないけど。 あとなんかみんなに聞いてるやつあります。みんなに聞いてるやつは何かあったかな。あ、なんかホークスの選手で彼氏にするならとか。あ、そういう感じの。田中投手のそういうのってちょっと聞いてみたい気がします。誰選ぶんだろう。気になります、ね、なんだろう。選手で、うん、まあ、自分が女性だったとして、平石コーチが良かった。平石コーチが優しくて素敵だったんですけ ど、うん、ちょっといなくなっちゃったんで、選手で加山さんとかですかね。おお、ほうほうほう。すごく優しくて話しやすいというか。来たよ。本当に来たよ。ありがとうございます。イズミンではないですね。イズミンは選ばない。選ばないですね。なぜ選ばない。ちょっとチャラそうな。彼氏にちょっと椅子持ってきます。そんな僕がっつり参戦見てたら、もうあと5分で終わる。見てたらなんか、中村選手が、彼氏にするのは誰ですか。奥村さん。絶対そうだろ。いや、何二人も笑ってる。私は男らしいんで。確かに一番男らしいのは、はい、男らしいもんね。なるほど、なるほど。はい、奥村さん。じゃあ聞いておきましょうか。一応聞いておきますか。うん、一応、ね。彼氏にするなら。彼氏にするなら、カイノ君じゃないですか。なんとなく言うと思ったな。あ、結婚してるわ。別に加山投手だって、奥村投手だって結婚してるし。でも2人やばい。沈黙、質問選ぶの長すぎ。沈黙割り長い。すごい見てる。見てらんない。すごい見てるし。正義さんいつも試合前のインスタライブで映りたそうにカメラ見てる。フォローお願いします。中村選手、仲のいい人が先輩に教えてください。めっちゃ言わせてるし。いいか。なぜ呼んだ。はい、個人的に教えられない。どうした。後で。最近の年かって。犯罪者みたいな。